ルサリースですということで、今私は無性にですね、美味しいトーストを食べたいんですよ。今回はですね、これ皆さん見えますよ、これ、こうちょっとコンパクトな、こうなんかね、電子機器があるじゃないですか。これね、三菱さんのブレッドオーブンっていう、これ噂によるとね、ものすごい美味しい食感が焼ける。しかもですね、普通のトースターで焼くよりも何倍も美味しく香り高い食感が焼けるっていうですね、噂のオーブンなんですけども、いやいやいや、言うてそんな変わんねえだろうと。三菱さんそこにいるんですけども、まあただ焼くだけじゃないですか。あの、僕みたいにバターたっぷり入れたりとか、ニンニクたっぷり塗りつけたりとかしたら味は もちろん変わりますけども、ただ焼くだけでそんなに変わるかと、まあ、これね、ほぼね、三菱さんの挑戦状だという話でですね、焼いただけでそんなに変わったら料理研究家いらないだろうと、そこまで思っている次第でございます。うちの自信の商品なので全然違いますと、自信満々でご説明いただいたので、ちょっとじゃあこれはやってみるしかないと。本当に僕嘘つけない人間なので、ちゃんとジャッジします。ガチンコ勝負。このブレッドオーブンで焼いた食パン、あと僕がトースターで焼いた食パン、どっちがうまいか、僕の舌で、これ嘘言いませんから、そのままの気持ちを皆さんに生で伝えてください。リュウジのバズレシピ。食パンをね、焼いていきたいなっていうのを思います。ボタンとランプがめちゃめちゃついてるんですよね。これはどういう風に使っていったらいいの？これのことですね、はい、はいはいはい、モード、はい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 、通常モード、はい、冷凍、はい、トッピングトースト、はい、フレンチトースト、おー、あ、いろんな種類のが焼けるってこと。フレンチトーストも焼ける。おー、なかなか。これ冷凍っていうのは、冷凍した食パンを焼けるってこと。冷凍したまんまやるんですか？まあ、基礎はできてるらしいね。で、これはどういうあれですか？こっちはパンの厚みの選択。あ、4枚切り、5枚切り、6枚切り、8枚切りってことですね。で、これは何ですか？これ焼き加減の選択、5段階から選びます。はいはい、左が、ふわふわ、ふわふわ、ふわふわ、薄め、薄め、普通、普通、濃いめ、濃いめ、サクサク、サクサク。あー、なるほどね。焼き目の設定もじゃあ全部これがやってくれるってことですね。なるほど。まあ、それぐらいやってもらわないとね。じゃあちょっと焼いてみましょうか。伊集院さんおすすめなのが超熟の4枚切り。まずトーストの一番良さが分かるっていうので、これを、やっていきたいと思います。まあ、乗せると。じゃあもう一枚はちょっと向こうで焼いてもらっていいですか？言うて変わらんと思うよ。蓋閉めます。はい、そしたらどこ押せば？最初にスタートボタン。最初にスタートボタン、はい、このトーストモードでいいんですね。で、4枚切りで、焼き目はどうしたらいいですか？おすすめのモードになってます。そのままおすすめのモードになってますか。これが一番うまいトーストですね。これが至高のトーストになるんですね。これ大体どれぐらいで焼き上がるとかってあるんですか？2分から2分半くらい。あ、じゃあうちのトースターと同じですね。まあ、まずは食べてね、見ないと全然わからないんで、ね、言うてそんな変わんないと思いますよ。お、焼き上がった。こちら僕のアイキで焼いたトーストです。もう熱々でめっちゃかいい香り。あの、こちらも焼けた。オープン。変わんなくね。あ、でもなんか触った感じちょっと違うな。ちょっとこれ食べてみないとわからないので、これバターとかつけないでいいんですか？このままこのままでわかる。本当にわかりますね。じゃあまずいつも使ってるオーブントースターね、カリッと焼けたこのトースト。うん、小麦の味がしますね。まあ普通のトーストですよ。じゃあ次は三菱のブレッドオーブンで焼いたら、そんなこんな感じですけども、はい、ちょっと食べてみましょうか。これね、全然違う。一番違うのは香りが全く違うの。これね、なんでこんな香りしてますか？これ水分の香りを閉じ込めて、うん、焼き上げてるので。じゃあこの狭い箱の中で焼いてるからってことですか？はい。はあ、マジで、まあ、僕ちょっとお酒も入ってますけど、それでも分かるくらい違う。これか。なるほどね。今水分って言ってましたけど、なんかね、硬さも違いますね。これ耳の硬さ全然違う。パン自体は同じですもんね。これはね、ちょっと俺びっくりするわ。これ
僕本当にお酒のこと嘘を言えなくなるタイプなので、ほんまのこと言ってやろうかなと思ったんですけど、これは拳叩くあれがあれだとすいません、上から言ってしまって大変申し訳ございませんでした。これは確かに全然違いますね。このトーストだけで食べたいっていう風になったら、このブレッドオーブンめちゃめちゃいいかなっていう風に思いますね。本当に美味しかったです。皆さん、この至高のトーストぜひやってみてください。ちゃんと作ろう。作る。だってオーブンがうまいんだから、もう別にこれでいいじゃん。これバターのジャム塗ればもう本当にもう至高よこれ。めっちゃふかふかしてる。めっちゃふかふかしてるから。評論家になった。な、美味しいもんだってこれ。した方がいいですか。これ多分このまま4枚切りで焼いた方がうまいよ。やる？やりますか。はい。一応ね、レシピ作ってきました。これね、実はね、オーブンでも一応できはするんですけども、この三井さんのブレッドオーブンでどこまでうまくなるか。第2ラウンドですね、これね。僕のレシピ、ハムチーズメルトフレンチトーストを作っていきたいと思います。はい、ということですね、ここからは俺のターン。今回はですね、ハムチーズメルトフレンチトーストっていうですね、まあしょっぱいフレンチトーストですね。これがまたね、僕が作るのは本当に美味しい。このブレッドオーブンでどこまでうまくなるかと、これはね、僕の一騎打ちでございます。ということでですね、こちらの超熟の6枚切り使わせていただきます。これ6枚切りでやってください。6枚切り一番ね、味のバランスとか卵の染み込みとか一番いいので、必ず6枚切りで作ってください。そうしましたら1枚取り出します。まあ皿に開けとくか。そしたらフレンチトーストですから、卵ね、卵をここに割ります。ここにコンソメ、顆粒コンソメ、大体小さじ半分ぐらいここに入れちゃいます。こうよーく溶けます。ここね、コンソメ、顆粒のコンソメが溶けるぐらいですね、よーく混ぜてあげます。いい感じで溶けたんじゃないですか。そしたらですね、こちらはところのバット、まあお皿とかでもいいです。パンがこうすっぽり入るぐらいのがめちゃめちゃいいですね。でここにバットに流し、そしたらパンなんですけども、でこれ下処理がありますんで、これパンね、切り込みを入れてください。これなんで切り込みを入れるかというとですね、この卵液を染み込ますのが、切り込みを入れると早くなります。あと切り込みを入れないとですね、この機械の中でですね、膨らみすぎてですね、ちょっと焦げてしまったりですね、天井についてしまったりするっていう危険性がありますので、これはですね、切り込みを入れます。で大体1センチぐらい、これぐらいですね、これぐらいの切れ込みを入れてください。でこれを十字に入れていきます、ね、下はね、ちゃんと残してください。こんな感じの切れ込みを入れていきます。これをですね、こう卵に、ね、浸していくんですね。もうね、これね、一回浸したらもうね、すぐね、裏返しちゃっていいです。そうするとね、もうね、すんげー卵をね、巻き込んでるんですよ、これね。普通のフレンチトーストって牛乳を使うんですけども、今回は、ね、卵だけ染み込ませます。ほらどうですか、もうね、かなり染み込んでるんですよね、これね。これね、ミルクを染み込ますから時間かかるんですよ ね。卵だけ染み込ますと、あら不思議、もうほんとね、すぐ染み込んじゃうんですこれ、まあ、何回かこう裏返していただくと、こんな感じになったら、もうね、ほんとね、もう数分ですよ、もう1分も経つか経たないかぐらいで、これね、卵ね、全部染み込みます。そうしましたら、バターを染み込みますね。バターね、だいたいね、5g ぐらいです。バターをバターっとね、塗りますと、これプレートにね、直接塗っちゃっていいですから、焦げ付き防止もなりますし、風味もね、足されますんでね、だいたいここら辺塗っていただければ大丈夫です。このフレンチトーストでね、切れ目下にしてくださいね。切れ目を下にしてあげます。ここにもバッとバターをね、バターと乗せちゃいますね。そしてここにトッピングをしていきます。ハム、普通の売ってるハムです。このチーズ乗っけていくんですよ。これをこうピザチーズを乗せて、でここでね、重要ポイントがあるってさっきね、口酸っぱく言われましたので、ね、付属のヘラがあるんです。このヘラを立てるんですよ。立てるとここのラインでパンの高さ、このライン、ま、以上まで行くと焦げちゃったりするんだよね、天井についちゃったりする。でこのラインを超えないように皆さん入れてくださいね。だから僕もチーズね、平たく持ってます。6枚切りでハムとチーズ 40g あれば、あんまり高くこんもり盛らなければ超えることはないので、皆さんご安心ください。これとにかくこれを超えないようにしてくださいね。
え、そしたらですね、はい、閉じます。これはフレンチトースト。フレンチトーストモードいいですね。やっぱフレンチトーストだから。じゃあフレンチトースト、フレンチトーストモード。で、これ6枚切り。なんか普通に6枚切りになってる。で、え、これ焼き目はそのまま、このままで大丈夫ですか。はい、ここです。で、だいたいこれは8分待てば出来上がるみたいです。なので8分、ハイボール飲んで待ってきます。そうしました。めっちゃいい匂いしてます。ごめん、ピピって言ったので開けてみます。うわめっちゃうまそうじゃねえかこれ。えなおまだいただきます。まあまあ、フレンチトーストなので、ちょっと真ん中切りましょうか。ああ、どうですこれ。そしてここでですね、ついてます。ブラックペッパー。ちょっとね、胡椒が効いてた方が美味しい。そして彩りに、パセリですね。オムレンチですからこれは。あ、かわよくない？はい、ということで、三菱ブレッドオーブンで作るハムチーズメルトフレンチトーストが完成です。はい、それではめっちゃうまそうなのができましたね。ちょっと食べていきたいと思います。いただきます。流れるチーズ、これ、はい、うん、あー最高にうまい。これね、ちょっと違うわ食感。オーブンバージョンもやったことあるし、フライパンバージョンもやったことあるんですけども、結構ね、高温で熱を直接加えるんですよね。やっぱりね、パンがね、硬くなりがちなんですよね。はい、ふかふか、フレンチトーストに焼きたてパンみたいな。それめっちゃ食感いいですよ。そして香りもすっごい閉じ込められてる。このチーズの香りとね、もうこの卵のコクとコンソメの旨味がね、もう十分にね、このパン全体に行き渡っております。うん、そしてお食事にも合うんですけども、ハイボールに合う。そしてですね、ここで私いいことを思いつきました。ちょっとこれケチャップちょっとねかけていただいて、こうするとフレンチピザトーストみたいな感じになって絶対うまいと思うんですよ。お、合わないわけがないですねこれね。めっちゃおいしい。あのね、フレンチトーストやっぱりいつも甘いのを皆さん召し上がってますでしょ。はい、フレンチトーストってほんとにいいんですよね。なんでこのフレンチトーストの焼きたてのふかふかなパンみたいな食感するのね。これが不思議でしょうがない。卵をそのまま染み込ませてるともっと硬いのかと思ったんですけども、これがフレンチトーストモードの力か。そりゃ三菱さん大口叩くぐらいはありますわ。これは今回の勝負ですね。私のカンパレオです。まあそうですね、文明の利器はね、使った方がいいと思うね。僕もね、トースターじゃできないね、この食感ね悔しい。このうまさをね、ぜひ皆さんと共有したいです。僕は今回、2品紹介させていただきました。至高のトーストとハムチーズメルトフレンチトースト、これ、ね、私も超絶品で、普段パンを召し上がる方はこれ、ね、絶対ね、試してみていただいた方がいいかなっていうふうに。毎日パンを食べれば食べるほどこの恩恵っていうのがね、あやかると思います。非常に有意義に使える家電だと思います。皆さんぜひ試してみてください。いや、ということでね、今回はね、本当に調理器具だけでこんなに味が違うんだっていうことを分からされましたよ、本当に、うん、お前にな。まあ世界やっぱね広い。僕もまだまだね、料理研究家として発展途上なのでね、いやー、お前に負けないようにしていくよ俺も。お前すごいやつだよ。今日はとことん
飲み屋が住んでるクエストブレッドオーブンとよろしくお願いします。じゃあちょっとカメラ切ってもらっていいですか。